皆さんこんにちは。50代からのキャンバチャンネルのりえです。今回はキャンバで YouTube 動画編集、初心者でもできる編集方法を効果音、テロップまで解説というテーマでお話をしていきます。皆さんスマホで撮った動画そのままになっていませんか？実は私もウォーキングが好きで綺麗な景色を動画で撮ることが多いのですが、ほとんどが撮りっぱなしでそのままになっていました。動画編集って難しそう。何からやればいいかわからない。そう感じて止まってしまいがちです。でもこのままだとせっかく撮った動画がそのまま埋もれてもったいないですよね。そこで今回は初心者でもできるキャンバで簡単な動画編集方法と効果音、テロップの入れ方について解説をしていきます。今日の動画を見ると初心者でも迷わず動画編集ができるようになるポイントについて理解できます。動画編集に自信がない方やこれから YouTube を始めたい方はぜひ最後までご覧ください。こちらのチャンネルでは50代からでも安心して始められるキャンバの使い方をお届けしています。家族の思い出を形にしたい、毎日にちょっとワクワクを増やしたい、そしてもう一度できたを感じたい、そんな方はぜひチャンネル登録をお願いします。また動画だけでは不安という方のためにゆっくり学べるオンライン講座や質問しながら進められるサポートもご用意しています。もっと安心して進めたい方は公式 LINE や個別相談もぜひご活用ください。詳しくは概要欄をご覧ください。今回の目次はこちらです。キャンバで動画編集が簡単な理由、動画編集の全体の流れ、動画編集の方法、動画の書き出し、このような流れでお届けをしていきます。動画編集というと難しいソフトを使うイメージがありませんか？でもキャンバなら専門ソフトを使わなくても簡単に動画を作ることができます。例えば文字を入れる、音をつける、動きをつける、こういったこともクリックするだけでできるようになっています。なので今回は初心者の方でもできる方法で一緒にやっていきましょう。まずは今回キャンバで作成する動画をご覧ください。今回はこのような動画を作成していきます。動画作成の全体の流れは大きく分けて3つです。1、オープニング。2、本編。3、エンディング。今回の動画ではオープニングとエンディングはテンプレートを使って簡単に作ります。そして本編は自分で撮影した動画を使って編集していきます。まずは全体像をイメージしておきましょう。まずはキャンバを開いていきましょう。キャンバのトップ画面からこちら動画をクリックします。キャンバのトップ画面はよく変更になりますので、もし同じような画面でなかった場合も、動画というのを探してみてください。で、動画を開きましたら、この中の YouTube 動画を選択します。いろいろテンプレートが出てきますが、今回はこちらの空の動画を使っていきます。YouTube の動画のサイズは横長の1920ピクセル ×1080 ピクセルになっています。こちらのファイルからキャンバスの大きさが確認できます。このサイズを選んでおくことで編集をスタートします。
まずは素材の準備です。自分で撮影した動画をキャンバにアップロードしておきます。保存されている自分のフォルダーからこの左のアップロード、こちらをクリックします。そしてファイルをここにドラッグ&ドロップでアップロードをしていきます。動画はここの動画というところに保存がされます。では、自分の素材が準備できたところで、まずはオープニング動画を作成していきます。今回はテンプレートを使ってオープニングを作成します。左側のテンプレートをクリックして、ここの検索窓のところに YouTube オープニングと入力して検索をかけます。するとたくさんのテンプレートが出てきますので、なるべくシンプルなものを選ぶと使いやすいと思います。今回私はこちらのテンプレートを選択して使っていきます。動画編集画面について簡単に説明していきます。まずこちらの大きく表示されている上の部分がプレビュー画面になります。ここでは実際にどのように動画が仕上がるのかを確認することができます。次に画面の下にあるこちらの部分がタイムラインです。ここに動画や音声、文字などを並べて編集していきます。そして右下のこちらのボタンを使うと画面の表示サイズを大きくしたり小さくしたりすることができます。このボタンをクリックすることでプレビュー画面とタイムラインの切り替えが可能です。細かい作業をするときは拡大すると見やすくなるので、ぜひ使ってみてください。では文字を変更していきます。テンプレートの文字をクリックするとそのまま編集ができます。ここではチャンネル名と動画のタイトルを変えていきたいと思います。文字の間隔を変更したいときには、このコードの設定の文字間隔というところで設定が可能です。で、サイズはここを直接角を広げて大きくすることもできますし、ここの右上の数字を直接編集して大きくすることもできます。で、フォントを変えるときには、ここでフォントの変更ができます。王冠マークがついているものに関しましては、有料のフォントとなります。ここで好きなフォントを選択してみてください。そしていらない部分は削除します。今回私はここの背景の画像をそのまま使いますが、ここの背景も変更したい場合には、例えば自分で撮影した動画を背景に持ってきたい場合には、このようにドラッグ&ドロップで変更することもできます。今回私はテンプレートの動画のままいきたいと思います。そしてこの下の部分も変更します。このように自分に必要なものだけを残せば大丈夫です。再生ボタンで確認します。オープニングはだいたい3秒から5秒ぐらいが目安です。音楽を入れて長さを調整したいと思います。音楽の挿入は素材からオーディオをクリックして、この下から好きな音楽を選択していきます。こちらも王冠マークは有料の素材となっています。音楽を選択するときにはこのように項目がいくつか表示されているので、ここで全て表示を押すと旅行に合いそうな音楽が検索できます。今回私はすでに検索しているこちらの音楽を使っていきます。このラインを音楽を入れたい頭のところに持ってきて音楽をクリックします。拡大してみると最初の方は音が入っていないので少しここを縮めたいと思います。
矢印でこのように縮めることもできますし、このラインを持ってきてカットしたいところで右クリックをして分割する S。この S というのはキーボードの S のキーボードを押すとカットできます。この辺りで切りたいと思います。音はかなり大きめに入るので、こちらの音楽のところをクリックしたら、音量をクリックしてここで音の調整をしていきます。そして自然に音楽が始まって自然に終わる形にしたいので、その場合にはここのフェードというところをクリックします。これでもう一度聞いてみます。はい、このようにオープニングが完成できました。続いてアップロードした動画を編集していきます。左のアップロードのこちらの動画のところから最初に自分で撮影した動画をタイムラインの方に挿入していきます。まずはこちらをクリックして、順番に挿入していきます。これで4つの動画を入れることができました。今回の動画はナレーションの音声はなく撮影しただけの動画になります。動画の音は不要になりますので、すべてミュートしていきたいと思います。動画を選択して上にある音量のミュートを押すと、このように車のノイズが消えました。同じようにこちらも背景の音を消していきたいと思います。では各動画を再生しながら手ぶれのひどい箇所や不要な場面が映っている箇所をカットしていきます。これ長いので少しここをカットしたいと思います。カットは S でカットしていらない部分をデリートキーで削除します。ここでもしナレーションを入れたい場合は、左側の素材からこのオーディオの中にあるナレーションを収録というところからナレーションを追加することもできます。実際にやってみます。ナレーションを入れたい動画の先頭にラインを持ってきます。ではここでナレーションを追加してみたいと思います。週末にドライブに出かけました。ここで終了ボタンを押します。するとここに自分が今録音したナレーションが入ります。週末にドライブに出かけました。ナレーションを入れた場合、自動でテロップを作ることもできます。自動で字幕の書き起こしをするときには、ここの字幕というのをクリックして字幕を生成でしばらく待ちます。週末にドライブに出かけました。このように自動でテキストを入れることもできます。今回は音声を入れていないので、この自動テキストの方は削除しておきます。録音した音声も不要なので削除していきます。今回はナレーションがないので、伝えたい言葉を手動で入力していきます。ではテキストを短くシンプルに入れていきます。入れたい場所までラインを持ってきたら、左のメニューからテキストを選択します。このテキストもここのフォントでフォントを変更することもできます。今回このまま入れていこうと思います。色は白にしておきます。
ここでテキストの色で色を変更することができます。ちょっと文字が見えづらいので、エフェクトというのを押して、背景、ここに背景に色をつけることができます。真っ黒にすると、今度は背景が目立ちすぎるので、背景はここ、色は黒のまま、透明度を下げたいと思います。40ぐらいにしておきます。ここの丸みももう少し四角くしておきます。で、この位置を最後まで同じ位置でキープしたいので、これをずっと右まで伸ばしておきます。そうすると、テキストを変えるだけで、文字の位置自体は同じ位置をキープすることができます。この動画のところで一旦このテキストを切りたいので、これでテキストを選択して S でカットしておきます。で、ここも、ここで S でテキストを選んで、この辺でカットします。では、ここでまた次のここの中身を書いていきたいと思います。ここは海辺の散歩道と入れます。で、次のテキストを2つに分けたいと思います。こちらも同じくテキストを2つ入れたいと思います。で、S でカットして、前半のテキスト。で、後半のテキストを入れていきます。これでテキストが一旦全部入りました。ちょっと見ていきます。では次に音楽と効果音を入れていきます。音楽を入れた後にこの動画の長さを音楽に合わせて調整していきます。まずここの頭の部分にラインを持ってきます。そして素材のオーディオからここからまた音楽を選んで挿入する形になります。で、今回私はまたここで音楽をすでに選んでいたので、こちらの音楽を入れていきます。これをクリックして入れていきます。で、これもまた音が大きくなっているので、こちらを最初の音に音量を合わせたいと思います。で、こちらもフェードインとフェードアウトを入れていきます。1秒ぐらいにしておきます。これで一旦再生してみます。もうちょっと頭の部分が音量が入っていないので、これを少しカットしておきます。このように音楽を入れるだけで一気に動画の雰囲気が出ます。今の状態ですと、それぞれの動画がちょっと長すぎて間延びした感じになってしまっているので、音楽に合わせて動画をテンポよく編集してみたいと思います。これができるようになると一気にプロっぽい動画になると思います。音楽にはリズムがありますが、そのタイミングに合わせて動画を切り替えるだけで見ていて気持ちいい動画になります。有料版をお使いの方は、この下の音楽をクリックして、ビートシンクをクリックします。そしてここの今すぐ同期というのをクリックすると、動画の切り替えを自動で音楽に合わせてくれます。とても便利なのですが、自動のままだと少しずれることがありますので、後から少しだけ手動で微調整してみてください。一度ここで再生してみます。
なりずれてますね。そしてちょっとこれ一番最初のドライブの部分が長すぎるので、ここで切り替えたいと思います。ここで動画をでもここで短くしておきます。無料版の方は、ここでビートシンクで、このビートマーカーを表示する、こちらをオンにしてみてください。そうすると、音が強いタイミングがこのように表示されるので、この山になっているところが音が強いタイミングになります。なので実際に音楽を聴きながら、その位置付近に合わせて動画をカットしたり、切り替えたりすることができます。やり方は動画を分割してタイミングを合わせていくだけです。では続けてやってみます。カットすることでこのテキストもずれてしまうので、テキストもこのようにずらしていきます。最初は少し難しく感じるかもしれませんが、大体で大丈夫です。ぴったり合わせなくても十分それっぽく見えます。ではここで効果音も入れていきたいと思います。この透明に輝いているというところでキラキラしたものを入れていきたいと思います。まずは一回戻って素材の中からイラストでキラキラで検索してみます。で、ここにキラキラしている感じで、まずはこのキラキラを入れていきたいと思います。でもう一つ、ここで複製をして、もう一つこちらにもキラキラした感じのものを入れておきます。で、これは、ここのキラキラというテキストのところに表示させるので、この辺で入れておきます。で、ここにではキラキラの効果音を入れます。効果音を入れると一気に YouTube っぽい動画になります。効果音は Canva のオーディオから検索する方法と外部サイトからダウンロードする方法があります。YouTube でよく使われているような効果音は無料効果音などで Google で検索するといろいろなサイトが出てきます。そこからダウンロードして Canva にアップロードして使うこともできます。今回私が使っている効果音も外部のフリーサイトからダウンロードしたものです。では実際に入れてみます。ここのキラキラのところ入れたい音の先頭に持ってきて、で、効果音は外部サイトの音をこちらにアップロードしているので、ここから使っていきます。外部サイトからダウンロードした音のファイルも動画をアップロードした時と同じように自分のフォルダーからここにドラッグ&ドロップで入れると Canva にアップロードできます。ではこちらをクリックして入れていきます。効果音はかなり大きく設定されていることが多いので、そのままだとびっくりしてしまいます。音量を下げることを忘れないようにしましょう。で、一旦ここで音を低くしておきます。ちょっとこれで見てみます。かなり大きいので、このぐらいでもう一度聞いてみます。はい。ではこれで効果音も入れることができました。では最後にエンディングを追加していきます。一番最後にラインを持ってきて、
テンプレートから今度は YouTube のエンディングやエンディング動画などで検索をかけていきます。今回私はこちらのエンディングを使っていきます。で、音楽はまた別に使いたいので、こちらテキストは今回変更せずにこのまま使いたいと思います。音楽だけ入力していきます。素材のオーディオからまた音楽を探していきます。今回も音楽はすでに私は検索してあるので、こちらを使っていきます。こちらを入れていきます。これも音と調節していきます。で、ちょっと手前から再生してみます。最後にアニメーションや動画と動画の間の切り替えのトランジションっていうのを入れていきたいと思います。最初とオープニングとエンディングはテンプレートを使っているので、すでにアニメーションが入っています。ここのアニメーションというのを開いていくと、このようにアニメーションをつけることできるんですが、テンプレートを使っているので、今回はこのままにしたいと思います。で、こちらのテキストなんですが、テキストもアニメーションをつけることができます。例えば、このゴールドコースト方面へドライブというところをクリックして、アニメーション。で、この中から文字をどのように動きをつけるかというのを選ぶことができます。最後のまた明日も頑張ろうだけアニメーションをつけてみたいと思います。まずこのエフェクトで、この背景のところはちょっとアニメーションと合わないので、エフェクトを削除しておきます。そしてこの文字に、例えばアニメーションで、最後にこれをつけてみたいと思います。こんな感じで最後だけアニメーションをつけてみました。あとは動画のこの動画と動画の間のつなぎ目のところに切り替えが自然にいくようにトランジションをつけたいと思います。ちょっと大きくします。この動画と動画の間に矢印を持っていくと切り替えを追加というのが出てくるので、ここで切り替える画面を選ぶことができます。自然なのがこのデゾルブというこちらで今回は揃えたいと思います。自然な感じでうっすらと引いてうっすらと始まるような形になります。ここも同じように間に持っていって切り替えてこの全てのシーンに適用するというのが出てくるので、これですると全部の動画に適用されました。ではこれで見てみたいと思います。はい、これで動画が完成しました。今回は Canva での YouTube 動画編集について、初心者でもできる編集方法を効果音やテロップの入れ方まで解説しました。動画作成の流れとしては、動画全体の構成、テンプレートと撮影した動画の編集方法、テロップ、音楽、効果音の入れ方、書き出し方法についてお伝えしました。ぜひ今回の内容を参考に、実際に動画作成にチャレンジしてみてください。概要欄では、50代から始める初心者さん向けオンライン講座、Canva はじめの一歩をご紹介しています。この講座では、
Canva の基本操作から活用方法まで学びながら、伝えたいを形にできる、暮らしに役立つデザイン力を身につけていきます。特別なセンスや経験は必要ありません。暮らしを楽しみながら少しずつ自分の可能性を広げていく。そしてできたという喜びを一緒に体験していけたら嬉しいです。生活の中で使えるデザインにフォーカスしていますので、気になる方はぜひ概要欄の公式 LINE から詳細をご覧ください。期間限定で個別相談も行っています。このチャンネルでは50代からでも安心して学べるCanva活用法をこれからも発信していきます。よろしければチャンネル登録もお願いします。それでは本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。